30度入りに、その時に手首を返して、それを逆手、押さえたり、それが面切り。これ、もう松田さん、正確にできています。それを流れるように。褒めちゃった。タン、今の、これがよくないな。ここからは、畳を蹴るから、蹴りが。ここから上げちゃったら、ワンちゃんとしてしまう。タンでした。その時に何が大切かというと、この30度、相手にとって一番嫌な方向性が30度なんです。だから三種撃の方は、回り込み前進と回り込み交代で、相手の30度へ私たちは行って攻撃をしていくということが大切なんです。その時にも、避けた時には30度入ってくる。その時にこの主権の作り、ここで引っ掛けてあげる。これ。そうすると、ここに手が来ますから、手の甲が来ますから、あとは逆手、固定ひねりになる。ひねりの時にも、親指、手の甲に親指2つを添えて、薬小指と小指を押さえていく。それで押さえるんだけど、ここで汗で流れる場合、チュルッと。私もチュルッと。はい。その時は、この親指の指根部で押してあげるべきです。その時にこれがこうじゃなくて、しっかりと肘をつけておいて押さえ込む。で、押さえ込んでおいて蹴りを入れる。この押さえ込みとこのズレがあっても、手首親指の指根部で押せば自然に消えてしまう。それを頭に入れてやりましょう。はい、ゆっくりと。最初は点でやって、1、2、3、4でやってみてください。それでそれができるようになったら、線でやってみてください。それじゃまだ聞いてない。手首、相手を制圧させないといけない。中腰だとまだ聞いてない。必ず中腰じゃない。いや、違う。それはもう、さっき入った。そうできた。これで相手を制圧する。あと手の持ち方が違うな。これを押さえて、今のやりながら自然に1はそのままだからで2の時にこっちに入りながら30度でこの時脇をしてこれはどうしてもついてきた、下げた、下げて、前に出るから、その時に手がこの後ろに殺さない。この主導権に引っ掛けてくる。そして、その時からこれを持って、いいわけです。ターン、そんなに投げる必要ない。そう。そして、引きながら。正確に手でやってくれてね。教則じゃなくて。タン。主導権できてない。主導権の作り。向かい。下。これ最初に。そうだ、取りやすい。で、引いておいて。あんまり向こう行くと顔が届かない。
ある程度自分で、操作する。きれいに打ち抜いてるんだ。女のあ、僕30度入った。そう、そこから引いて、できた。小手が聞いてる？小手ひねり。聞いてるね、はい。そう。いやいや、まだ聞いてない。ゆっくりやる。期間、この手の、これ、ここへ引っ掛ける。ここへ引っ掛ける。そして手首が来るから、これを親指で持つ。小指や手首。そしてこれを小指と親指を一緒に持っておいて、これ入ってくる。そうするともう効いちゃうから。今滑ったけど、これを滑ってみる。この親指の押し込んで押してあげれば自然に効いちゃう。もうすぐ。硬いよね。柔らかいと大丈夫だよ。硬いと。必ず下、この手首を使っておいて、仕込むを使って、ここに持ってくる。そう。そして、持ってた時に、この後ろ上げ入れできるように。脇を絞って、これ上げない。絞って、こっちへ絞って。下、ここに来る。ここに来るからこれ持ってる。持った時にこの手首のこの小指と薬指で引っ掛けてるんです。この親指が手の甲、歯垢を折っといて、すぐやる。で、蹴る。その時に大切なのは、これ離れてもここで聞いちゃう。聞いてる？だから離れてもいい。滑ってもいいからここで聞く。これそして蹴ってる時。だから自分でやってみよう。はい、いくよ。来た。30度に手のつくりに押さえる。引っ張る。相手の手首をこの小指で引っ張りながらここに自分でつけて、でその剣の体勢を作って引くんですよ。手首を引いてあげるから自分この3点がついてる。だから引く。はい、じゃあ次に。